どうも高井です。年功序列で熟年教師は昇給、若手は契約。この若手は契約っていうのは、今契約の社員のままで次に正社員になりませんよって話、そのまま契約のままこき使われますよって話なんですけど、インドが今そういう風になってるんですよ。教師のスペックで給料を高く払って優秀な人を取るっていうよりかは、安くてこき使える人材を雇うみたいな風にインドがなってる。まあでもそれでもインドって日本の13倍ぐらい人口の多い国なんですよ。だから優秀な人は優秀だから、まあ伸び続けるだろうって私はインドの方は予測してるんですけど、日本と違うよね。超高齢化してるじゃん。高齢化してるから年金とか健康保険料とかで最低4割持ってかれてるし、この先まあ10年20年後5割6割持ってかれちゃうよ。でそうなってくると、おそらく増税ってまたやりたがるんでしょうね、国の政府の方々は。そうなってくると皆さんのお給料がもっと天引きされちゃうわけだよ。ひどい国だよね。まあそれは置いておいて、それだけ持ってかれちゃうってことですよ。まあ教師の人たちのお給料もなかなか払えなくなっちゃうわけですよ。でも正社員をクビにするわけにはいかない。だから新しく入った人たちのお給料を上げないために契約社員に なったままいてもらうって話で、そりゃそうだよね。会社だって正社員クビにできないから、もう教師なんかなおさらなんだ。だからこそ今のうちに教師になりたいという夢を持っている人たちは考えなしてみてはいかがですか。一度こういう本ね、本当に読んで考えてくださいね。チャンネル登録お願いします。画面の右上のボタンを押してください。それでは。